9割の人がほとんど継続できてないので、まずやろうぜってことです。こんにちは、キサルです。今回はですよ、爆速 SNS 集客術インスタグラム完全攻略編、イエーイイエーイ。キサルさん、特にインスタグラム僕投稿にさせてもらってるんですけども、はい、まあ、ライブ配信とかもめっちゃこまめにやられてるなと。そうですね、はい、他の人のインスタグラムよりもキサルさんのインスタグラムってライブ配信に参加される人の数多いな。あ、多いかもしれないですね。今回はキサルさんがインスタグラムを始めてどんな効果を得れたのかであったり、あ、気をつけてる点とか。そうですね、はい、はい、これからちょっとインスタグラムを始める人に対しても学びになるような内容にできればなと、はい、ただね、はい、僕自身まだそんなにインスタグラムっていうのはね、まだまだ勉強段階であって、うん、フォロワーさんがね、今3万人ぐらいで、1日50人から100人ぐらいのフォロワーさんが増えてっていうような状況、うん、で、そこまで培った知見でね、お話しさせていただければと思いますので、じゃあ早速、吟じちゃっていいですか。吟じちゃってください。 OK です、はい、概要欄の方にですね、北原貴彦公式 LINE をご案内させていただいております。こちらのね、LINE がですね、1日少なくても30人、多い時に150人ぐらい友達追加いただいてるんですよ。友達になっていただいた後、キサルがどんなことをご案内して、どんなことを語って、どんな風に一緒に勉強していく仲間になっていっているのかっていうことを分析していただけると、SNS ってただ攻略するだけじゃダメで、その先を見ていくっていうのが非常にね、大事なんですよ。なので、今日の動画を見ながらね、ぜひよかったら友達になってやっていただいて、キサルがそこからどういうような活動、取り組み、発信をしているのかっていうことを合わせて見ていただけると、今日の動画ってね、さらに腹落ちしていくんじゃないかなと思いますので、ぜひ友達追加してやってください。では早速いきたいと思います。インスタグラム完全攻略編ということで、まずですね、攻略を語る北原がインスタグラムでどんな効果を出してるんだっていうことをお話しさせていただくと、大体ね、ライブをやると100人から200人くらいが同時視聴で見てくださいます。ライブ終わった後、トータル何人の人が見てくれましたみたいな風に出るんですけど、30分から1時間ぐらいの動画をやると大体2000人くらいの方が見てくれてるらしいです。リアルでインスタグラムで集客すると50人から100人くらいが現地に来てくれるような感じですかね。じゃあそこから出る売り上げっていうのがいくらかっていうことなんですけど、まあこれですね、うちでインスタグラムから上がっている売り上げっていうと年間で多分1億くらいですね、うん、インスタグラムもじゃあ集客においてもそうなんですけど、重要な役割にはなってるっていう、ね、いや全然なってると思いますよ、うんうん、北原貴彦個人アカウントからはそうなんですけど、美容室の方もやってまして、こちらインスタグラムの集客割合っていうのもね、徐々に大きくなっていて、うんうん、2桁億ぐらいいくんじゃないですか。おー、はい、このインスタグラムの北原貴彦個人アカウントっていうのはライブで100から200、うん、集客やったら50人から100人、売り上げが年間1億ぐらいは上がってますよねっていう部分ですね、うん、はいはい、これぐらいです。あ、そんだけの効果を出している北原さんなりのインスタグラムのやり方であったりとか、はい、気をつけてる部分もあるのかなと思って、はい、ぜひちょっとそこを教えてもらえる。 OK です。そんなにね、難しいこと言わないです、はい、僕がやることってもう簡単ですね。インスタグラム何をやればいいのっていう部分で、ポジション、プロフ、動線、発信、これだけ、うんうんうん、もうほんとシンプル。まずポジション、 SNS やろうとするときに一番大事なのがそのポジションからの設計なんですよね、うんうんうん、その SNS をどうデザインするのかっていう部分なんですけど、この SNS の発信するあなたのポジションは何の人なのって決めてください、うん、この北原貴彦個人の部分では副業とか事業作りとか起業するっていうようなポジションですよね、うんうんうん、で別のアカウントで美容室のアカウントとかやったりしてますけど、まあ、髪の毛の発信をしてるわけですよね、うんうん、で別のアカウントで美容室の経営を語るものがあったりだとか、うん、ダイエットのアカウントがあったりとかするんですけど、その SNS ごとのポジションを何の人なのかっていうことを明確化してください。何の人なのか、これ大事なのが全部を一つのアカウントでやらないようにしてください、ね、もうめちゃめちゃになるんで、うんうんうん、何の人なのか、ここですね。このポジションを決めた上でどういうプロフが適切なのかなんですよ、うんうん、僕のね、北原貴彦のインスタグラム、ぜひよかったらフォローしていただきたいんですけど、ダイエットのこととかも、起業家経営者としてダイエットのこと語ったりするんですけど、プロフの中にもね、ダイエットがどうたらこうたらとかって書いてないんですよ。うんうん、で、ダイエットアカウントにはそのダイエットの実績、目白押しなわけですよ。うん、ただ
したポジションを決めて、そのポジションに合ったプロフ作成をする。これを徹底してやってください。ポジションとプロフのデザインがちゃんとできてないのにもかかわらず、発信をいくら頑張ったところでやっぱ成果が結びつきにくいんですよね。なのでまずポジションを決める、プロフをちゃんと作り込む、そのプロフからどういう動線を引くのか、例えば LINE に登録していただく、メールマガジンに登録していただく、その動線をちゃんと明確に引いてください。 URL をちゃんと提示してください。こちらからこういう情報をお届けしてます、こちらからこういう配布物をプレゼントさせていただきますっていう、ポジション決めて、プロフィー決めて、動線まで引いてから、そしてから日々の発信っていう部分で、インスタグラムだったらリールですね。やっぱり今はリールが新しい層に届く、リーチするって言われているので、日々の投稿でいいねと保存されるような日々の投稿を分析して、どこにヒットするのかってところをちゃんと見ていくっていう部分ですね。今日のメールマガジン何人登録してくれた、 LINE に何人友達追加してくれたっていうところを日々見ていかなきゃダメですよ、これしかやってないです。設楽さんの場合、動線を作るってなった時にランニングページとかを貼っていただいてると思うんですけど、はい、ああいうのも自社で作ってるんですか？自社で作ってます。後々作ればいいんですけど、最初そこまで手が回らないって時は、 LINE でもメールマガでもお友達追加したりとか、メールマガジン登録してくださった方に関しては、このポジションが変わっている私の何々の PDF プレゼントとか、何かをプレゼントの差し替えで登録していただけるんですよね、友達追加していただけるんですよね。それをちゃんと差し出すっていうのが大事です。このプレゼントの内容とかって、はい、なんか気をつけてるところとかあったりしますか？いやもう日々の発信の答えですよね。この発信していることをもっと詳しく知りたかったら、よかったらプロフに飛んで友達になってやってねとか、メールマガジン登録してねっていうところを接続するだけです。北原さんの過去とかを繰り返して、はい、始めたて苦労したところとか、はい、苦戦したところ、逆に工夫したやり方とかってあったりしますか？何も考えないで投稿してたんです。結果としてね、これ大和さんなんか1ミリも増えなかったよ。食べたものとか、はい、一緒にこの人と食事してますよって、でその人が別に有名でもなんでもないですよ、ただ投稿してただけ。なるほど。その次にやったのがフランチャイズを増やしたかったんで、美容室の内装を投稿してました。これやったらね、やっぱ美容室経営者さんが結構登録してくれたんですよね。今はもう美容室の経営者さんだけになりたくないから、連続起業家として起業の思考、起業マインドをお届けしてますね。今は起業マインド、美容室だけじゃないからもうやってるの、はい。でこれ今のアカウントで何もしないで投稿してたやつもこれ消して、結果として美容室の内装のやつも消しました。そして今はこれだけにしてますね、はい。美容室しかやってなかったら多分美容室の内装をひたすら更新してた、はい。ここで設楽さんがこれやってうまくいったとか、こういうとこ意識してやってるよみたいな。OK。 まず今のインスタグラムにおいてのリール、これはね、新しい人へ届けるやり方ですね、新規フォロワーに、リフォローの人に対してのアプローチになるので、基本的にストーリーズもライブも普段の投稿も新しい人に届かんのですよ、リールが唯一届きやすい、届くアイテムなんですよね。だから新しい人の開拓を頑張ろうと思ったら、基本インスタグラムはリールと投稿、なんでじゃあ投稿するのかって言ったら、リールで来た人が投稿されている過去の投稿を見てフォローするのかフォローしないのかって決めるんですよ、だからリールで新規の人を呼んで普段の投稿でフォロー率アップ、そしてストーリーズ、これは僕ね、コミュニケーションの手段なんですよ、メンションつけてもらって拡散してもらったりとか、コミュニケーションの手段として使ってますね。じゃあライブは何に使ってるのか、これはね、コミュニケーションもそうだし、告知にも使ってますね。こういうイベントやるよっていう告知、あとコラボですね。ライブで発信力がある人、もしくは発信力を提供したいなっていう人とのコラボをして、一緒にこんな人いるんですよっていう紹介をさせてもらったりとかで、ライブは使ってますね。1個、ライブのアーカイブって残さない？ああ、残さない。これはなんか残さない理由みたいな。いやだって見ないでしょ、長いし見ないし、いつでも見れるやって思ったら見なくなるでしょ、でこのアーカイブ残してくれませんかってコメント入れてくださる方ね、嬉しいですよ。でもコメント入れてる人が見ないから。そうですね。だから僕は自分のアカウントからは企業とか事業作りとか副業しか伝えないですね。じゃあ今回インスタグラムの完全攻略で語ってもらったんですけど、はい、多分これは一個北原さんなりのやり方っていう形ではあると思うので、今後ツイッターも、ああなるほど、ツイッターをね後々、はい、はい、
今回のちょっとお話を聞いて、インスタグラムまだやってない人は始めるべき。ああ、絶対やった方がいいでしょ。インスタグラムに関してじゃなくて、やっぱリソースが軽いもので商品が売りたい、集客したいっていう人は絶対 SNS は端からやっていくべきですね。いかに新しいお客様を自分の力だけで呼んでこれる入り口を持ってるかっていうのはめちゃめちゃ大事で、これやらんとそもそもどっかの段階でビジネスが頭打ちになるので、リアルが強ければリアルでもいいんですけど、リアルがないなっていう人も SNS をやるっていうのは絶対に習慣化していった方がいいですね。気分が乗ってるから更新する、気分が乗ってないから更新しないじゃなくて、やり続ける、これが大事ですね。はい、今日お話しさせてもらったこととかね、分かってる人は基本の気かもしれないです。ただ分かっててもやってない人の方がほとんどなんですよね。だから9割の人がほとんど継続できてないので、まずやろうぜってことですね。動線引いてマネタイズできればやり続ける理由ができるから、なのでやり続ける9割できてない残りの1割の方にさっさとなろうってことをちょっと意識していただけるといいんじゃないかなって思います。本日は以上になります。よかったらですね、概要欄の方に北原貴彦の公式 LINE をご案内させていただきます。友達になってやってください。本当にね、冒頭でもお話ししましたけど、 SNS からどうコミュニケーションを取って近づいていくか、自分のことをより深く知っていただけるかっていう動線がね、本当に大事なんで、表面だけを参考にするんじゃなくて中に入ってきてください。それでね、なんで北原が勝ててるのか、なんで北原が配信を続けられているのかっていうところを見ていただけるとね、もっともっと奥の方まで理解していただけるんじゃないかなと思うので、一度ね、よかったら友達になってやっていただいて、セミナーとかもね、ぜひ来てみてください。あと高評価の方とチャンネル登録の方よろしくお願いします。まだまだこれからですけど、 TikTok も始めましたので、そちらの成果がいつか出るんじゃないかなと思っていて、全 SNS をどう動かしながら全てで成果を出すにはどうしたらいいのかっていうのが分かっていただけるんじゃないかなと思いますので、ぜひ引き続き一緒に勉強していきましょう。ということで、今回もありがとうございました。